何時間も待たしてる人もおるんかな、ごめんなさい。5時から来てるんやけどね、もう3時間経ってしまったけど、まだ結局2回しか歌えてないんで、今からごめん、待たした分しっかりと歌いますんでね、聞いてもらえたら嬉しいかなと思います。まあいっか、歌おう。待たしてるしなと思って、待たしてるし、ちょっと今初めて聞く人ってどれぐらいいますか。今ほとんどやな。な、同じ曲になるけどいいか、待ってた人ごめんな、いいな、ごめんな、お、いい、ごめんね。普通さ、こんな寒い中待ってくれへんからな。普通じゃないんやで、みんな。ありがとな、ほんまにな。そんな、悪い意味じゃなくて、あ、ほんまに、じゃあね、その、待ってもらえることって当たり前じゃないからさ、ほんまにありがとな。ごめんな、待たして。申し訳ないけど、ちょっと最初歌う曲になるけどね、極力みんなが、聴きたかったそうな曲を、あと俺が歌いやすい曲をあと3曲だけこのステージで歌います。で、次は多分すぐ歌えると思うんで、聴いて帰ってください。のよく眠った日曜を閉めたままのカーテンからでもわかる、少し濃いめに染めた黄金色の嘘一つないまっすぐな空、久しぶりに近所フラット、何も持たず出かけたプラット、駐車場では補助なしのチャリ、何度もこける少年を心配そうに止まって見てる一つの影、前にもこんな光景はどっかで見た、背伸びしても届かない背丈、昔俺も触れたことがあった、夕日が二つ照らした影はあっという間にすれ変わった、タバコの煙が似合う背中に、春にでも会いに行きますから、あなたに、あなたに話したい伝えたいことがある、あなたに、あなたに会わせたい大事な人がいる、一丁前に好きな人ができました、それはそれはすげえ綺麗な花、あなたもきっと気に入るから、思い出せば懐かしいね、触れたもんだけあったかくなる、あの時のままで、夏になれば海山川、冬になれば作るでかい鎌倉、また行こうね、二人の秘密にしてた、よく釣れたあのポンドの釣り針、今度は俺が運転で変えたら二人で語って飲もうね、あなたが俺にしてくれたこと、それはあなたから学んだもの、あなたと過ごしたい春夏秋冬、一つの思い出が宝物、春になって大人になって、お互い口数も徐々に減って、タバコの匂いに慣れた頃にありがとうって言えた、あなたに、あなたに届けたい、見せたい幸せがある、あなた、あなたに抱かせたい宝物がある、桜が咲く前にそれはそれは元気な男の子がまだ 3090g の小さな天使、当たり前のように愛してくれたように、あなたが俺にしてくれたみたいに、願いこの子に注いだ愛、やがてそれは目となりで隠さけ、あの時に渡せなかった思いは離れてる空に今届きますか、足りずにちゃんと言えてたらな、ビッグリスペクト my father、あなたに話したい伝えたいことがある、あなたに、あなたに合わせたい大事な人がいる、一丁前に好きな人ができました、それはそれはすげえ綺麗な花、あなたもきっと気に入るこの花、あなたに、あなたに返さなきゃいけない愛がある、
しても響けよ愛の歌、この願いがあなたに届きますように。この曲は僕の大好きな、そう、自分と境遇が似てるんで大好きな曲です。今からあともう1曲だけカバー歌って、あと2曲は自分の曲歌います。よかったら4曲歌うんで、このステージは切り替えてください。ありがとうございます。パッチ豊です、よろしくお願いします。もうサブやろうから、もう1曲歌うけど、もう1曲カバーを歌います。で、あんましね、何回も何回も歌うべき曲じゃないんやけど、まあ、ずっと待ってくるだけ歌が長い方がいいと思うけどさ、もう一曲歌います。じゃあ聴いてください。カバーはこのステージこれで終わり。俺についてこい、未来はもう安泰、愛してるよお前はどうなんだい、これからも何かと世話になるとは思うけど、俺がお前を幸せにする。広めてもらった、はい、俺を広めてもらった大事な、カバー曲ですよ。また聴いてください。あの日出会ってから今日までマジ本当にありがとう、感謝してるよ、あのでかい空のようにずっと見守ってくれた、お前がいてくれた、そのおかげで俺の今があるなってしみじみ思うんだわ。お前がいなかったらどうなってたかな、きっとあの頃のまま今もくすぶってたろうな、たくさん苦労かけたよな、それでも寄り添っててくれた、探せば他にだっていただろうか、なもちろんイケメンのいい男もなのに認めもパッとしない、職業フリーター、貯金もない、そんな俺に未来を託してくれたお前に今やっと胸張って言うよ、俺についてこい、未来はもう安泰、愛してるよお前はどうなんだい、もしも俺と気持ちなら微笑んでうなずいてくれよ、お前とじゃなきゃ叶えられやしない、いろんな夢を二人で追っかけたい、これからも何かと世話になるとは思うけど、俺がお前を幸せにする。温泉カフェ巡り、いざ街ぶらドライブに映画、二人好みのデートはいつだって背伸びはせずに自然体で、それが合言葉、ただ隣にいるだけで、なんだこんなに幸せって思えんだろうな、今が永遠に続けばいいのに、そんな祈りを今日も俺は歌うのさ。人を忘れゆく生き物らしいから、この大切な気持ち決して見失わぬように、なくさぬようにここに記そう。ぶつかり合ったりすれ違いそうになった時、全てを元通りにしてくれる魔法の歌を、お前に書いたようなとか受け取ってくれよ、俺についてこい、未来はもう安泰、愛してるよお前はどうなんだい、恥ずかしそうにハンニカ、お前見るのが好きだから何度も言うよ、俺についてこい、明日がどうなるか、俺は予言者じゃないからわからんだ、たった一つだけここに確かな気持ちがあんだよ、いつまでもお前だけを愛してる、空の星になってずっと見守っていいか、死んでも守り抜きたい、そんな女にやっと出会えたんだよ、俺についてこい、未来はもう安泰、愛してるよお前もそうなんかい、これからも何かと世話になるとは思うけど、
ありがとうございました。あと2曲じゃあ自分の曲を歌わせていただきます。ありがとう。ほとんどの人が、僕のことを初めて知ってくれたのは今の曲でね、昔はそういうのが当たり前やってんけどさ、今はちょっとずつ自分の曲を知ってくれてる人が増えてきてね、もちろんこれから歌う曲もそうなんやけど、知ってくれてる人が増えました。もう一曲、今から歌う曲は多分ほとんどの人が知りませんけど僕の曲なんで、よかったら聴いてください。そしたらもう一曲、もうこのまま歌います。またしてもしょうがないけど思うんで歌います。聴いてください。この曲はめっちゃ古い曲なんやけどね、パンチ歌がってなる前に作った曲で、言葉にできないっていう曲なんで、よかったら気に入ったら、これ CD はないからiTunes か LINE Music で、検索してみてください。パンチ歌が出てきますんで、言葉にできない。It's gonna be okay. 終わりのない道は俺は今日も歩み続けてゆくよ。正しいかわからないけど、ただ自分を信じて、心躍るような楽しい日も、悩み囲むような苦しい日も、でも俺のことを包み込んでくれてたね。 Oh my God、 何もいらない、すぐに伝えたくて届けたいのに言葉にできない、口下手で不器用な俺のお前の思いを歌うからよく聞けや、言葉にできないこの思いを今歌に乗せて俺は歌う、照れくさいけど恥ずかしいけど本当にありがとう、今ここで俺が歌えるのも間違いないよお前のおかげ、照れくさいけど恥ずかしいけど受け取ってこの歌を、あの日の出会いは一生で一度きりの運命の出会い、この胸に深く深く刻み込まれてゆくよ、君への想いが言葉にできないこの思いを今歌に乗せて俺は歌う、照れくさいけど恥ずかしいけど本当にありがとう、今ここで俺が歌えるのも間違いないよお前のおかげ、照れくさいけど恥ずかしいけど受け取ってこの歌を、おおおおお、今歌に乗せて俺は歌う、Everything's gonna be okay、 今ここで俺が歌えるのも間違いないよお前のおかげ、Everything's gonna be okay。 この曲言葉にできないって言うんで、もう一回言うで、 YouTube はあるか、 LINE Music、 iTunes でね、よかったら落としてみてください。もうこれ4年前に書いた曲やけどね、よろしくお願いします。というわけであと1曲だけ歌うんやけどもさ、その前にここに来た目的を言わへんと何の意味もないから、もう一回だけ言わせてもらいます。今九州でワンマンツアーを回っております。ワンマンツアープラス路上ライブなんやけど、11の熊本から、スタートしまして、来年の3月19日ゼップ福岡までファイナル、ここまで、沖縄以外の7都市で、ライブをしで、今のところありがたいことにその10月の熊本、11月の、宮崎、長崎、そして12月の佐賀、そして12月の大分で、1月の佐賀、鹿児島、全部の公演チケット全て完売しまして、ここまでやってきました。今まで僕のライブで、ライブハウスで歌うライブで全公演ソールドアウトしたことは一度もありません。なのでこれは5年間、パンチ歌かというか音楽を5年間やってきて、路上ライブから始めて5年間やってきて初めてのことで、九州で本当にすごいたくさんの人にお世話になりました。それの集大成が3月19日ヤフオクドームの隣にね、明日こけら落としするゼップ福岡、1500人入る、九州で一番大きいライブハウスなんやけど、そこで
ツアーのファイナルを迎えます。そこに駆けつけてくれる仲間を、残りあと4ヶ月で、作りに来ました。キャパシティがもう鹿児島とか他の地域と違って、もう一桁一つだけ1500人っていうめちゃくちゃでかい。だから正直一般的な人から見るとインディーズのメジャーデビューもしてない TikTok や Twitter とかそんなんでしか流行ってないような男の俺が ZEP なんか埋めれるなんて思ってるやつこれっぽっちもほとんどおらへんねんな。そう、音楽業界の偉い人は多分俺が埋めれるなんて思ってないね。やけどそんな中でも、まあ俺凡人やけどさ、凡人でもな、こんな格好して嫌な思いとかたくさんしていろんな人に支えてもらって積み上げてきたもので、 ZEP っていう大きいとこでライブを成功させて、そこがきっかけで大ブレイクするとこ見せたりたいねんな、いろんなやつに。そうやから、まずはこの九州で熱つけたいねん、パンチ豊かに。その手助けをしてくれてるのがソフトバンクホークスの甲斐選手。去年初めてブレイクしたんかな。俺正直名前も知らんかった、去年まで。もう名前も知らん、存在すら知らんかったけど、去年、俺の曲をいきなりね、登場曲と急に使ってくれて、それをツイッターで知って、でそこから連絡を取るようになって、で去年の今年かな、今年のポリープの手術する時もメッセージくれて、今年は自分の特別な曲の CD のジャケットにもなってくれて、ですごいな、俺なんかよりもテレビめっちゃ出てるし、もう有名になりました、甲斐拓也選手ね。そんな有名になった選手が、そんな選手がな、俺の曲を使ってくれてるわけよ。やからもう絶対に成功させたいし、絶対に有名になりたいし、絶対に無駄にさせたくないねん、この思いを。やからよかったら、その九州のみんながつけてくれた火を、中国地方、四国地方、東海、東京、関東、東北、全部に持っていきたい。そのスタートが九州やったっていうのを見せつけたいからさ、よかったら3月19日、今日そのチケットを届けに来ました。ぜひこの路上ライブだけで感じられへんものがたくさんあるけん、遊びに来たってください。そしたら最後に歌うのは、そんな、パンチ豊かになって3年間ほんまに北海道から沖縄まで全部の場所で CD を届けてきた特別な一曲があります。今も言った通り、甲斐選手に今シーズン登場曲として使ってもらったあなたに贈る歌。そう、この曲を聴いてくれる人が、この曲を知ってくれてる人がすごく増えました。だからごめん、さっき俺仲間歌うって言ってんけど忘れとったちょっと酒飲ましてもいい最後にこのステージ一曲この歌を歌わせてください。大切な自分のお母さんにありがとう、愛してる、その気持ちを込めて書いた俺のオリジナル曲です。聴いてください。タイトルはあなたに贈る歌。生まれた時も100年先も変わることない、ただ一つの絆、恥ずかしがらずに聞いてくれよ、帰れ一人のあなたに贈る歌。この曲は甲斐選手の登場曲っちゅう前に俺のお母さんに書いた曲、そう、みんなのお母さんに聴いてほしい曲です。思い振り返る昔の日々、桜が舞い落ちる春のこと、小さな手を引かれて歩いた初めての通学路、いたずらが好きなやんちゃ坊主で、勉強もせずに悪さばかりで、毎日毎日遅くまで叱られたのを覚えてます。時が経ち俺の旅立ちの日、出発時刻5分前、先が見えず届くと不安から、自信をなくしてたけど、そんな背中をしてくれたのは小さな体を、世界で一人のあなただけに届けたい思いがある。ありがとうなんて、愛してるなんて、不器用な俺には言えないけれど、あなたにもらった愛を糧にここまで生きてこれました。幾年経って夢を叶えて、俺が誇れる大人になったなら、酒を酌み交わし方、世界で一人のあなたに贈る歌。
昔は大きく感じてたでも今じゃ俺の方が大きいでもあの時に感じたぬくもりは今でも変わらないねシワが少し増えたその笑顔白髪混じりになったその頭俺だけに愛を注いでた証だと感じています与えてくれた恩を何度も裏切りあなたらしさあなたを憎み汚い言葉をたくさん吐き捨てたのにずっと手を差し伸べてくれたのは見返さないで俺を愛し続けるあなたへ伝えたい歌があるありがとうなんて愛してるなんて不器用な俺には言えないけれどあなたにもらった愛を勝手にここまで生きてこれました幾年経って夢を叶えて俺が誇れる大人になったなら酒を酌み交わし語り合おう君のあなたに贈る歌あなたが作った温かいご飯味は濃いがほんとうまいあなたが歌ってくれた子守歌ずっと耳に残ってる俺の母親はこれからもずっとずっとあなただけありがとうなんて愛してるなんて不器用な俺には言えないけれどあなたにもらった愛を勝手にここまで生きてこれました幾年経って夢を叶えて俺が誇れる大人になったなら酒を酌み交わし語り合おう世界で一人のあなたに贈る歌寒い中ありがとうございますこの曲は俺の曲ですあなたに贈る歌他にもいい曲はたくさんあるんやけど今日この路上ライブではこの曲を歌わせてもらいましたよかったらライブハウスでゆっくり俺が書いた曲をたくさん歌うんで気に入ってやってくださいありがとうございます